本日の BO1 お疲れちゃんです。ラットです。今回はですね、というか今回からですね、毎日BO1 ということで、一戦だけですね、フルバトを毎日やろうかなと思いましてですね。で、まあ人はもう、まあいろんな人にやってもらおうかなと思っています。ということで、早速ですね、やっていこうかなと思いますんで、今日は今回ドズルさんにですね、ちょっと一戦挑もうかなと思います。で、今、金髪で、ちょっと、金髪になっちゃった人ですね。バーバリアンドズル。ということで、まあドズさんにですね、挑もうかと思うんですけど、まあ今日があれなんですよね、一番初めなんで、勝ちたいんですよね、どうしても。で、ドズさんと言ったら、やっぱ大型のイメージがすごいあるんで、まあこれかな、これかな、スケフリーでいこうかな。インドラーってしかもトルネでガンメタやんけみたいな誰かもですけど、別にそういうわけじゃないです。まあまあまあちょっと、まあ、その大型を意識したデッキでですね、いきたいなと思います。ということで、ドズさんおった、よし、いきます。ということでですね、もう BO1 一戦だけですね、一戦だけもうこれだけです、一戦だけです。よし、いやー、勝ちたい、マジ勝ちたい。出だし、マジで大事、出だしが大事。うわ、待って、ジャイアントのスタンプ持っとる。いや、欲しい。まだ勝ってないんですよね。よしよしよし。ここはアウトサイテ、まあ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 、まあ、力の入って、ザップなんだなんだ。ここは後ろからプリンでいいかな。あ、これは、いや、これスケラやりたいな、やろう。しかもディガー、ドズさんがディガーってめっちゃ珍しくない？何これ、待って、フリーズして、これあれや、ピッカディガーっぽいか。なるほどね、よしよしよし、ピッカディガーっぽいですね、ドズルさんは。いやー、これ勝ちたいな、勝ちたいけどなんだよな。しかもインドラ、うわー、しんどい、やばい。待って、マジで負ける可能性ある。ほんまに負けたくない。出だし今日からスタートなんで、マジで出だしはスタート勝ちでいきたいです。これもうガチなんで、バルキリーがね、間に合い、よいしょ、入ってくんな。痛い、陸行きがいない。オッケー、遅らして、これポイズン使わせたらでかいっす。ディガー用にインドラ出して、ゴーストはバルキリーで出るとして、おー、一回待ってきました。お、美味しくね、よし、あるよ、からのスケラでフリーズ準備、よいしょ、あー、ポイズン、いや、うまいな、分かってた、バレてた、やばい、待って、この浮きが死んだい。マジで負けたくない。ディガーをして、しかも逆サイドプリンがめっちゃ頑張ってる。ちょいで、ね、こっちで、こっちに攻めて、あいっちの端前プリンでなんとか、あー、なるほどね。このインドラ、いや、ここでフリーズしてすることによって相手はこのインドラを無視できない。よし、左のプリンがいい。いや、気づいてない、佐藤気づいてなくなる、そんなことある、今気づいた。いや、これ無視でよかった。落ち着け、まだ参る。ん、違う、うわ、落ち着け、まだ参るよ。
トルネ準備のバルキリー行こう。待って、こちらのダメージもやばかった。やばい、いや待って、やばい待って、やばい、マジやばい、めっちゃくちゃいい勝負やん。あ、待って、トルネード間違えた、待って、よくない、ほんまによくない、頑張って、ゴーストしかない、耐えろ、うー、やばい、あ、待って、ポイズン投げる、待って、うっとつけろー、早く内側から出ろ、やばい、待って一発だくれ、ガーくそ、マジかくっそ強っ、マジ金髪にして覚醒してますやん、ノズさん。いやー負けた、悔しいな。あと1枚メガナイトあったんすわ。全然知らなかった。いやーくそー、負けた、悔しいな、悔しいっすけども今日は負けです、っていうことでですね。いやー悔しい、マジで悔しい、はい、という感じで、まあ毎日ですね、1試合だけいろんな方とですね、リオワンやっていこうかなと思います。ということで今回は以上になります。それでは、よければチャンネル登録の方もよろしくお願いします。では、バイバイ。